はい、それではね、手びねりでご飯茶碗作ってみたいと思います。でまず使う道具ね、手袋と桶に水張ってスポンジと皮ですね。であと今日ねお茶碗作るとき使う粘土 500g ですね。であとは糸と竹べらと針ですね。でこれで作っていきたいと思います。でね、ご飯茶碗は結構手びねりやるときの、まあ、一番の基本になるところなので、しっかりねこのご飯茶碗ね何回か作ってもらって、作り方をね覚えてしまうといいと思いますね。そしたら 500g の粘土を3等分します。でこの3等分した粘土を、2つを紐状にしていきますね。はい、これでね今紐になりましたよね。でこの時のね、注意点はね、紐の太さをどこも同じぐらいにしてあげるっていうのが重要です。だいたい太さとしては 1.5 センチぐらいかな、これぐらいの太さでどこも同じ太さにしましょう。そしたら、残りの粘土ですね、1つ、これをまん丸のお団子にします。なるべく深淵にしましょうね。よいしょ。そしたらろくろを持ってきて、このろくろの上にですね、先ほどのお団子を置きます。で、なるべくですね、深淵になるように、手で上から押さえながら、かつ平らになるようにですね、置いていきますね。こんな感じです。で、厚さはね、1.5 センチから2センチぐらい。まあ、高台最後削りますんでね、その削る白を残しておきましょう。で、このままだと粘土割れちゃうので、粘土締めますね。左手の親指の付け根を上から押さえて、右手の人差し指でこう脇を締めてあげますね。ちょっと見えますかね。これでね、キュッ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 とこう粘土の密度を高くする感じです。こんな感じですね。でちょっとこれ土台をね、まん丸にしましょう。針でまず少し線描きます。線描いたらですね、そのまま少しずつ刃先を下に入れていきます。でこの時ね、一気にやりすぎると刃先が粘土に引っかかってね、丸く切れませんのでね、まあ、ゆっくりやりましょう。で、取りますね。で、これもったいないんでね、こっちの粘土に取ります。そしたら今度は、この土台に粘土積んできますね。で、さっきのね、紐状の粘土ですね。これの先っぽを尖らせて、で、土台の外側と紐の外側が重なるように、外側にはみ出ないようにですね、こう積んできますね。で結構ね、最初のうちってね、外側にどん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 はみ出していっちゃうんで、もうとにかくね、外側と外側が重なるように、はみ出ないように意識してね、積んでもらうといいと思いますね。でこのままだとちょっとね、まだ接着甘いので、上から押さえます。はい、では粘土接着していきます。まず外側からいきます。上を押さえて、下の粘土をこう上に引っ張り上げたという感じですね。指先でこう引っ張り上げますね。でこれね、指の腹でこうやってやるとね、なかなか粘土って動いてくれないので、指先でこう引っ掛ける感じですね。で今外側終わりました。で今度内側いきます。内側は上の粘土をこう撫でつける感じですね。イメージとしてはね、もう3分の1ぐらい塗っちゃって構いませんので、しっかりですね、こう粘土を接着することにまずは意識を持っていきましょう。でこれでもね、まだちょっと接着甘いので、しっかりこう粘土をね、ぎゅうぎゅうぎゅっと詰めてですね、土台と1段目の紐ですね、しっかりくっつけましょう。結構ね、後でひびが入ってくることが多いんでね、とにかくもう1段目はしっかりくっつけることに意識持っていってもらうといいと思います。でこれくっつきましたね。さあ次の紐積んでいきます。先っぽを尖らせて、で反対側の方も尖らせますね。で積み方は先ほどと一緒ですね。外側と外側が重なるように、外側にはみ出ないようにね。でね、お茶碗作ってるんですけど、作ってる最中はもうね、湯飲み作ってるみたいなもんですね。いきなりこう広げていっちゃうとね、どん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 広がっていっちゃいますんでね。でまた積んだら、粘土接着していきます。上を押さえて、下から上に粘土を引っ張り上げますね。はい、これでね、2本目の紐も積み終わりましたね。で最後ね、この1本目の使った中途半端なやつ、これで最後上を平らになるように積んであげますね。でここが私低いですので、低いところから積んでぐるぐるぐるっとね。でなるべく上が平らになるところで終わりにしたいので、まあ私このままこう使っちゃいましょうかね。これで今平らに大体なったと思います。で今度また積んでいきます。
はい、これで今ね粘土積み終わりました。そしたら次ですね、ここの上の部分の高さと厚みを均等にしてあげます。これね結構忘れちゃうんですけど、この作業大事ですんでね。で右手の人差し指と親指で縁をつまみます。そしたら反対側の親指で上をこうやって押さえておくんですね。見えますかね。でね、これ一撃を強くするんじゃなくて、高い部分の粘土を低い方に動かすイメージ。でこの手の感覚をずっと一定にしておくんですね。そうすると厚みと高さがだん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 整ってきます。でこれをやっておくとですね、この後ね薄くした時にとっても均等に綺麗に伸びますんでね、しっかり忘れずにやりましょう。こんなもんですね。そしたら今度ですね、粘土薄くしていきます。まずねこの印を見ておいてくださいね。で指でこうまず挟んで薄くしていきます。で下の方からいきますよ。こう挟みながらいきますね。で先ほどの印が一周回ってくるまではずっと同じ高さを薄くします。で回ってきましたね。そしたら今度ちょっと手を上にします。でまた同じ高さをずっと一周回ってくるまでは薄くしていきますね。でちょっとまた回ってきましたね。そしたらまた今度上にします。でこれでやってあげるとどこの高さも均等な厚みになってくれると思うんで、あっちもこっちもこう触るとね厚みが均等にならなかったりするんでね。これもねさっきと同じで挟むときね力でこう挟んでるっていうよりはこの間隔を同じにしてあげてる感じです。例えば5ミリなら5ミリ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 っていう感じで薄くしていきますね。でちょっとね今から薄くしていきます。はい、それではね今薄くなりましたんで、薄くした後にもう一回上の部分ですね、厚みと高さを揃えます。やり方は先ほど一緒、人差し指と親指で縁つまんだら反対側の親指でこう上を押さえてあげますね。でこれをね何回か あんまり強くない力でグリグリグリってやっていってあげるとね粘土が締まって高さも整ってきますんでね。でこの作業を忘れて次の工程いくとですね、大体ね粘土が上の部分割れてきますので、しっかりねこの粘土を締める作業ね、これ忘れないようにですね。はい、それではね今薄くなりましたね。でね一応この時点で目指すところはお茶碗の出来上がりの8割ぐらいの形と厚みはね3から5ミリぐらい。であんまりねテロテロに薄くしちゃうとねこの後伸ばしますんでね、その時に粘土がへたっちゃいますんでね、あんまりテロテロじゃなくていいと思いますね。さあ今度ここから水つけて伸ばしていきます。スポンジに水つけてですね、ろくろを回してこう全体的にピカピカになるまでね水つけてあげましょう。でこれね水不足だとね指に引っかかっちゃいますんでね、しっかりこう滑る状態にしておきますよ。はい、では伸ばし方です。親指同士を組んで指先同士で触ります。で触る指は、中指と人差し指こう2本ずつがやりやすいと思いますね。で触る時もねこう真横にして触るんじゃなくて上下にしてこう触ってあげますね。第1第2みたいなこの上下にしておくことがやりやすいと思いますね。あとできるだけね指の先っぽ使いましょう。でちょっと一回やってみます。で最初ですね、いきなり力を入れないで、まずはちょっと上までこう軽く触る練習してみましょう。最初ね、やっぱ動いてるものを触るときって結構怖いですので、そのね、ちょっと恐怖心をなくすためにも、まずは少しずつ少しずつこう上に上に手を動かす練習していきましょうね。そうするとね、また滑んないところが出てきますんでね、滑んなくなったらまた水つけて伸ばしていきます。でこの時のコツはですね、少しずつ触る位置を上に変えていくんですけども、こう手を動かしてるっていうイメージじゃなくて手は止めといてるイメージですね。で触るごとに少しずつ上に触る位置を変えていってあげる感じです。なのであんまりこう手をわさわさ動かすとですね器も歪んできちゃいますんで、しっかりこう手をキープしてあげる、そっちのキープする方に意識を持っていけると器がね綺麗に伸びてくれると思いますね。あとまあ先ほど言ったようにね、もう指先使ったら少しクーってやってあげたら粘土グーッと薄くなってくるの分かると思いますので、これも先ほどと一緒でね、この指の感覚をキープしてあげる感じ、こう力で挟むというよりは感覚をキープですね。ちょっとだんだん粘土がね、自分の指を通過すると粘土が薄くなってきてるっていうのが分かると思いますんでね、それで粘土を伸ばしていきますよ。どうでしょう、だいぶ大きくなってきましたよね。
で私あんまり力は入れてないんでね、あくまでもこうなんか触ってキープしてるイメージ、触って指の感覚をキープですね。でこんなもんでいいでしょう。そしたら最後ですね、上をね、針で切って平らにしますね。で刃先をですね、回しながらこう軽く触ってあげると少しずつ粘土の先に入ってきます。ちょっとやってみます。これもね、強くやらないでね、少しずつ少しずつ刃先を入れていってあげると、粘土少しずつ切れてきますんでね。よいしょ。それでは上切れましたね。では最後に皮で仕上げます。皮を水で濡らしたら人差し指同士上にしてチョキで持ってまずここに当てますよね。当てたらこの角をこう潰してあげる感じ、下に押さえるんじゃなくて角を潰しますね。ちょっとやってみます。回してキープですね。だんだんね、角が丸くなってきますんでね、これもね下に押さえたくなりますが、下に押さえるんじゃなくてつまんでキープしてあげたらだんだん綺麗になってきます。やっぱね、ろくろはね下が回ってますんでね、回ってるものを触るときは手はキープ、 上も一緒に動かしちゃうとねわさわさしますんでね。では最後、作品の切り離しします。まず持ち手を作りますので、竹べらのこの尖った部分ですね、これで下の部分を少しね触っていきますね。でこれもね、力いっぱいやるとですね、粘土の底ちょっと割れてきてますけども、割れちゃうんで、まあ、少しずつ少しずつねやっていきましょう。でもしね、そこ割れちゃったらね、もう一回軽くこう触ってあげるとまたくっつきますんでね。はい、したら中の泥を取ってしっかりね水分取りましょう。で、糸でですね一番下からに押さえて手前に引っ張ります。よいしょ。ここで一番下で切れましたよね。したら先ほどこの竹べらで作った持ち手に指を引っ掛けてこれで取ってあげる感じですね。でこの持ち手作んないとね、器取った時に歪んじゃいますんでね、しっかりこの竹べらのね持ち手忘れないようにやってみてください。最初ね、手びねりでのご飯茶碗の作り方はこんな感じになります。皆さんも参考にしてやってみてください。